今から話す話ってちょっと難しくて使えないか分かんない。使えないけど俺は勢いで今日は喋っちゃうよ、はい、感謝してます。こんにちは、ワルカンアプリです。私たちは成功したいとかお金持ちになりたいとかいろんな願望を持っています。もっと漠然と幸せになりたいと思う人もいるでしょう。そしてそれに直結しそうなことを見つけたらすぐにやってみたりします。例えば神社やお寺にお参りしたり、誰かがお金持ちになる秘訣を話していたらそれを試してみたりするかもしれません。しかしそれをやってみたところでなかなか思いが叶わないというのが実のところではないでしょうか。神頼みや運が良くなる行動をしても何も起きないのは本質からずれているからです。本質を理解してその通りに行動すれば神様はあなたの願いをきっちり叶えてくれますし、お金も向こうからやってきます。今回はあなたの望みの叶え方のお話です。難を逃れて幸せになりたい方や成功したい方、お金持ちになりたい方のための秘訣がたくさん詰まっていますので、ぜひ最後まで聞いてください。今から話す話ってちょっと難しくて使えないか分かんない。使えないけど俺は勢いで今日は喋っちゃうよ、はい、私は観音参りに行く。観音参りには呼ばれた人が行くんだよ。でこれは何ですかね。でこれ使えなかったらここで途中で切ってね。あのね、観音様がいるんだよ。観音様ってのは草でも木でも皆救うんだよ。救うってのは誰が救うんですか。人がいないと神様は証言ができない。と観音参りしてる人、その中ですがっていく人間と呼ばれていく人間がいるんだ。だからうちは呼ばれないやつはいけないよと。俺たちの仲間は呼ばれないやつはいけないんだ。で呼ばれていくってどういうことですか。呼ばれていくっていうのは神様の役に立つんだよ。普通の人間は役を落としに行くんだよ。俺たちは役に立ちに行くんだよ。だから役立つ人間って何ですかって言ったら、世間に戻ってきてもニコニコしてるんだよね、ブスッとしててついてないんですよって言ったら、そんなことないよ、ついてるじゃないか。教えてあげるのが天命なんだよね。観音様の役に立つ、役に立つために呼ばれてくる。だから役に立つぐらいだから、お前ちょっと来いって呼ばれてったぐらいだから、こっちが言ったもんぐらいすぐ叶えてくれる。だからすがって言ってんじゃないんだね。この前は両目が悪くなって、それから観音参り始めて、俺たちは元気なうちから言ってんだよ。幸せなうちから言ってるんだよ。観音参りって何ですか、すがりに行くとこだなんて一回も言ったことないの。観音参りって何ですかって言ったら、元気じゃなきゃいけないね、お金がなきゃいけない。それを島もあってお金もあって体も健康、家を空けられなきゃいけないんだよ。全部が揃った人だけが行けるんです。それだけで幸せなの。でこの幸せをお役に立つためにいるんだよ。だから自分が苦しんでる時に通りかかったおじいさんとかおばあさん、誰でもいいよ。でその人が助けてくれた、大丈夫ですかってさすってくれた、あの人こそ観音様の化身だ。観音様の化身って何ですかって、化身が出たわけじゃないんだ。そういう心優しい人がいたんだよ。観音様のお役に立つ人がいたの。で俺が観音様の話してると、キリストでもマホメットでもどこの誰でも同じなんですよね。呼ばれてってお役に立った人がいるんです。そのお役に立つ、だから俺たち呼ばれないといけないよ。本当は呼ばれなくてもいけるんです。菅の気になるよ、役よくならいけるんだよ。俺たちは役よけに行ってんじゃないんです。少しでもお役に立つことありませんかと言って出かけてるんですね。で俺たち仕事しててもそうなの。少しでもお役に立つことありませんかって今日も来てる。特約の人もそうなのね。だからうちは権利金も取らないの、保証金も取らないので、それでも結果は神様が出してくれるって信じてる。で神様、神様って言うと宗教家ですかと、宗教家でも何でもないのに、ただ天と約束して出てきたことはそういうことなんです、ね、だから
天のお役に立って立ちますよって出てきたのにずーっと立たないから厄年っていうのがあってひどい目に遭うんだよちゃんとお役に立ってるやつは厄年になると急に跳ねて仕事でも何でも伸びちゃうね、厄年っていうのはお役に立ってるか立ってないかが分かる年なの。分かります？すごいですね。で後半になってくるとうちの人たちは分かると。だからこれはそういう意味で使ってください。途中まで消しちゃっても構いません、はい、俺たちは最後にね、仕事が成功した、何が成功したっつって天に帰るわけにいかないの。天に帰る時っていうのは今まではブスッとしてたけど少しはニコッと笑えるようになりましたね。困ってる人がいると元気出せよとか言えるような人間になりました。少しは人に愛情を与えられるようになって帰ってきました。成功とはそんなもの、土地を3000坪を持ちましたとかそんなものは向こうには通らねえんだよってね、ビル棟建てました、そんなものは通らないんだ。それよりもね、あの年寄りの人がうちに働きに来て、おばあちゃん元気だね、ね、前世では情けないけど年取ってもあんな働かなきゃいけない身分が違うんだとか、そんな傲慢な人間だった自分がね、おばあちゃん元気で働いてるねとか優しいことが言えるようになりました。これが成功者っていうので、今一生懸命やってるけど自分は自分がやったことの仕事の成功で成功者と思ってないの。じゃあお社長完璧にできるんですかって、できないの、できないからやり直しできてるんです。ただ一生懸命やろうとしてるの。人に対して少しでも笑顔を見せて、ね、愛のある言葉をしゃべる。1年前に比べれば今の方が私もできてるんです。10年前とか5年前穴があったら入りたいぐらい本当に恥ずかしいんです。でも今は5年前よりはいくらかマシになってるんです。だからあと何年も生きてもう少しマシになってふるさとへ帰ると、これが私の夢です。どうもありがとう。ありがとうございます。次お金の話いきます。お金です。お金の嫌いな人ってのはあまりいないんです。あまりいません。ただお金の悪口言ってる人は多いんです。世の中金じゃない、聞いたことあるでしょ。何でも金で解決しようとするやつはろくなもんじゃない、何でも金出さないで解決しようとするやつもろくなもんじゃないと私はそう思ってますね。それでお金というのは神の霊感なんだ、神様の最高のアイデアがお金になった、東京から新幹線でここまで、来てくれた方いますよね。もしお金がなかったら物々交換という形になるんです。そうすると東京駅にリヤカー一杯のジャガイモを持っていくと、飛行機乗るのに米俵にしようと。で現実にそうしかありえないんですよね。でそれって本当にいいんですか？ね、タクシー乗るのにカボチャ7個ですとか、それが本当にいい時代なんでしょうか。ね、往復有料日はみんなが第八車へ持ってくると。ね、第八車で敷いて帰る。これが本当にいい世の中なんだろうか。こんな便利なものの悪口を言うなんてとんでもないんだ。お金は、お金を好きな人にお金が来るんです。ね、自分がお金を愛せば、お金を自分を愛してくる。わかりますよね。で、お金を好きですかって聞いたら、この前みんな大好きです。貯金はあったらありません、ね。ありませんって言うんですよ。そうすると、あなたはお金が好きなんじゃないんです。ハンドバッグが好きだったり、洋服が好きだったり、ね、一杯飲むのが好きなんです。で、お金が好きならば残ってるはずなんです。全部使っちゃって、お金が好きですとかっていうのはおかしいんです。ね。先ほどみっちゃん先生っていうのが、お話ししてくれたんですけど、みっちゃん先生がね、一緒に料理屋さん行ったらね、水洗便所の中に、10円玉が落っこってた。
したらね、何人もそこにおトイレ入ってんだけど、誰もそれを出さなかった。みっちゃん先生だけは助け出したんですよ。ね。1円のお父さんは10円なんですよ。ね。10円のお父さんは50円。50円のお父さんが100円。100円のお父さんが500円。500円のお父さんが1000円。1000円のお父さんが5000円。5000円のお父さんが1万円。みっちゃん先生は子供を助け上げたんですよ。これは親が喜んで挨拶に来ちゃうんですよ。ね。この前私もね、道路歩いてたら一円玉がね、引かれちゃってて、アスファルトの中埋まっちゃってて、それを私助け出したんですよ。そしたらね、片面がもう一円の形がなくなっちゃってたのね。でも私は助けたんですよ。そうすると、子供を助けられると親はすごく喜ぶんですよ。ふと、お父さん、お母さんもおじいちゃんに至るまでがみんなが私に挨拶に来るんですよ。わかります？なあ、それは小銭だからとかって、馬鹿にしちゃダメなんです。お金って大切なんですよ。神の霊感ですから。あれがないと本当に困っちゃうんです。ね。だから、お金を大切にしなきゃいけないよ。本当に私はお金を空いてなかった。お給料が20万円だったら、1万円だけでも貯金しようよ。1万円がダメなら5000円でもいい。でもこの人は、本当に私たちを大切にしてくれてんだ。そう思った時にお金はそこへそこへと流れてくるんです。お金をね、今持ってないじゃん、まあ、しょうがない。ですね。お札ありますよね。お札を買ってぐちゃぐちゃにしてたらダメよ。ちゃんと揃えるの。ね。お顔の方ちゃんと揃えてきちっと折り曲げて持ってなきゃいけないんです。ね。こんなになってる人いるでしょ。あれはね、お金に失礼なの。あれ失礼。絵だからね。絵だって裏返しにかけてる人とかいないでしょ。ね。お金きちっとしないと、それでお金が入ってこないのよ。あんたお金に嫌われてるよ。お金が透けば向こうから来てくる。好かれる人間にならなきゃだ。一円だからってダメよ。ね。一円落っことしてもいいよ、拾わなくて。とんでもないの。見殺しにしちゃダメよ。そこに落っことしていくと、交通事故にあって子供が引かれちゃうかわかんないんだから。ね。親が怒っちゃうよ。ね。みんなも。自分の子供が粗末に扱われてたら嫌でしょ？それと同じなんです。私、車乗っかっててね、古い車ずっと乗っかってんだけど、私、車大切にしてるから、いい子だねって言ってから、俺が乗ってる時壊れない。ね、カミソリの刃もそうよ。ね、ああ、お前頑張ってるなって一声かけてあげると3倍切れるの。ほんとやってみて。すべてのものには魂があるの。ね、それは、ああ、切れなくなったら、そうじゃダメなの。最近車でもなんで古くなると捨てちゃう人とかいるでしょ。自分をずーっと乗せてね、いてくれた車をナンバーさえ外しちゃえばわかんないからとか、そういうことをしてると事故に遭うの。ちゃんと大切にしてやらないとね、いけないよっていうのが、なんかお金の話と随分ずれちゃったけど、まあ、物にはね、何でも魂がある。ね、小銭だからって馬鹿にしちゃダメですよ。これから水洗便所ですからね。昔見たく声だめじゃないんですから、手入れて助けてやってくださいね。お父さんお母さん喜びます。感謝してます。どうしようもなく大変な時や辛い時に神様に頼った経験があるかもしれません。私たち日本人の生活には神様仏様がいつもそばにいてくださいます。観音様というのは草でも木でも全てを救ってくださる神様ですから、私たちの望みも叶えてくださいます。ただしそれには優先順位があって、観音様に呼ばれた人の願いから叶えられます。観音参りをする人には、観音様に呼ばれた人と観音様にすがりに行く人とがいます。呼ばれる人とは観音様の化身になって観音様の思いをこの世に実現している人です。観音様の思いとは困っている人を助けたり世の中のためになることをすることです。例えばお年寄りの荷物を持ってあげたり電車で席を譲ってあげるなど、こうやって普段から観音様の思いを代行している人は観音様に呼ばれます。
呼ばれた人がお参りをすれば、その人の望みは叶えられるでしょう。そしてもう一方の観音様にすがりに行く人とは、困りごとがあった時にだけ観音様に頼る人のことです。すべてを救う観音様ですが、すがりに来た人についてはちょっと辛口で、なかなか思いを叶えてはくれません。不公平だと思うでしょうか。では自分に当てはめて考えてみてください。もし普段からこちらの願いを聞いて、あれこれやってくれる人がいるとします。その人から何か頼まれ事をしたら、できる限り対応しようと努力するのではないでしょうか。しかしいつもは疎遠で、挨拶もしない人から頼まれ事をしたらどうでしょう。その頼み事を聞いてあげようとするでしょうか。観音様だって同じです。普段から挨拶に訪れて思いを代行してくれる人の願いは、何としても叶えたいとなるでしょう。反対にいきなりやってきて願い事だけ言う人のことは、後回しになってしかりです。もし観音様や神様に願いを叶えてもらいたいなら、普段から神社やお寺にお参りして、神様の思いに沿った行動をすることです。困ったことが起きた時に慌ててお参りに行っても、簡単に観音様には届きません。幸せなうちからお参りして感謝を伝え続けることで、もし困ったことが起きた時にも助けてもらえるのです。観音参りは元気とお金がないとできません。加えて時間も必要です。観音参りができることに感謝して、そのお礼に日常から観音様の役に立つよう行動しましょう。そうしていれば厄年だって怖くありません。かえって飛躍の年になるでしょう。私たちは本来天の神様のお役に立つために生まれてきます。神様の求めに従って人の役に立ち笑顔でいると、観音様から呼ばれる人になります。そうすれば神様が結果を与えてくれるはずです。個人の欲を満たすためだけの願望は叶えられないということです。それはお金の話にも通じます。お金が嫌いな人はいませんが、お金を大切にしなかったり、お金の悪口を言う人はたくさんいます。例えば道端に落ちた一円玉を無視するのがそれです。またお金が全てではないとわざわざ言うのは悪口です。お金とは神様が作った非常に便利で効率的なものです。もしお金が存在しないと、私たちは物々交換で欲しいものを手に入れなければなりません。お金は私たちの生活をうんと向上させてくれるありがたい存在なのです。お金にも魂があるので、大切にしてくれる人のもとに行きたいと思っています。お金を大切にして愛することで、お金の方からあなたに寄ってきてくれます。いい状態で保管して感謝して使いましょう。そして少しでも貯めて自分のそばに置いておきましょう。そうすれば大切にしてくれるあなたのもとにお金は必ず集まってきます。お金が欲しいのも成功したいのも病気を治したいのも、すべては個人の欲が元になっています。欲は必要ですが大切なのはその先です。それをどうやってこの世の幸せに還元することができるかを考えなければなりません。私たちの使命は天の神様の役に立つことです。神様やお金から愛されたなら、あなたの人生は最強です。そのために神様やお金から愛されるような生き方を普段から心がけましょう。神様やお金を大切にして、あなたの方から愛を循環させるのです。そうすればあなたの願いは神様の願いとなって叶えられます。少しでもいいなと思ったら、応援の意味も込めて、グッドボタンとチャンネル登録お願いします。あなたに、すべての良きことが雪崩のごとく起きます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。感謝してます。